本日ね、昼過ぎの、飛行機で、羽田から釧路に来ました。空港からね、バスで釧路駅まで来て、そこから、釧路プリンスホテルに、今いるところですね。プリンスホテルの部屋はね、こんな感じで。ちょっとね、古めの施設ですがね、特に釧路の中でも、大きめのホテルだと思います。釧路ということでね、これは単調じゃなくて、カモメですね。を、あしらった絵とかもありますね。プリンスホテルからの眺めですね。あちらのすぐね、隣にはね、釧路市役所があります。はい。もう本当に釧路の中心に立地してますね。プリンスホテルの部屋のね、洗面所と、あと、ユニットバスですね。トイレはちゃんとウォシュレットついてます。今回ね、こちらのプリンスホテルには、ハフのね、とあるキャンペーンを使って宿泊してます。JAL とね、コラボした、3万6千円で、3回 JAL で、どこかに行けるみたいな、そういった、すごくお得なね、キャンペーンがあったんですけど、そのうちの一つを使って、今回釧路にね、来ております。1往復あたり1万2000円ということなんですけど、その中にね、なんとね、ホテル代も入ってるんですよね。ホテル代が、ハフ大体1泊、3000円ぐらいなんで、1万2000円引く3000は9000円。で、なんで、その9000円で、この羽田と釧路を往復できるっていうね、お得すぎるね、キャンペーンで来てます。そのキャンペーンで泊まれるホテルがこの釧路プリンスホテルだったというわけで、今回は釧路、このね、ホテルにね、泊まってますね。で、さらにね、そのキャンペーンのね、ここだけの特典、このホテルだけのね、特典にはなるんですけど、さらにね、館内料金3000円もね、もらえたんですよ。これですね。この、ここにね、500円クーポンがね、6枚入ってるんですけど、実質1万2000円のね、プランの中にね、このね、3000円のね、このクーポン券も含まれてるっていうね、もうね、なんかもう価格崩壊というかもうなんか、本当にね、大丈夫かなっていう感じの価格で、釧路に来たわけですが、しっかりね、このね、3000円クーポンもね、活用しようかなということでね、今日の夜ご飯とか、こちらのクーポン券使ってレストランで食べようかなと思っております。今日はね、もう夜になりかけですし、寒いし、ちょっと仕事もあるので、ホテルに引きこもって作業します。Wi-Fi はね、かなり早いですね。なんかこういう系のビジネスホテルは、Wi-Fi が遅かったりするんですが、ここの、プリンスホテルはね、問題ないですね。おっと、なんか雨が降ってきた。こんな感じでね、釧路の、街並みを眺めながらの、作業ですね。作業を終えて、こちらのね、館内料金3000円分使いに行きたいと思います。フロント横のこちらのショップで館内料金使えるみたいなので、お土産買うついでに立ち寄ってみたいと思います。3000円のね、館内料金を使ってこれだけの商品を購入しちゃいました。この辺はお土産にしようかと思っています。カレーとね、ボールペンとね、あとつまみ、あとこれが粒海苔のね、ご飯のお供。いや、めちゃくちゃうまそうっすよね。レトルトカレーはね、結構最近お土産によく買うようになりました。なんだろう、なんかご当地のもの結構多いじゃないですか。なんて言うんだろうな。なんかそれはそれで楽しみというか、それぞれね、地域性のね、あるカレーがね、結構市場に出回ってるので、地域のね、特色あるレトルトカレーっていうのをね、今後はね、もっとね、食べていきたいなと思っております。でこちらは一応明日のために買ったコーヒー、お茶、そして羊羹パンというね、北海道名物らしいパンを購入しました。今晩は札幌クラシックとお魚クリスピーで、乾杯しようかなと思っております。これだけ買ってね、4200円ぐらいでした。そのうち3000円分がね、使えるということなので、僕が支払ったのはもう1200円ということで、かなりお得ですね。最上階の17階にある、レストランで晩飯にしたいと思います。
夕飯食べた後は、また作業してたんですが、ちょっと寝不足でだいぶ眠くなってきたので、10時前ですが、この辺でお仕事終わりにしようかなと思います。お風呂上がりに札幌クラシックとお魚クリスピーをたしなんで、今日はもう寝ます。やっぱり札幌クラシックうまいっすね。いや、もう北海道来たら絶対これです。めちゃくちゃ酒に合う。もう魚の身も骨も全部凝縮されたような、すごくね、濃厚な味がしますね。明日は早起きして厚岸町に向かいます。今日はこの辺で寝ます。おやすみなさい。おはようございます。10月22日になりました。今日の釧路はご覧の通り晴れてますね。昨日の雨とは見違えるように天気が良くなりました。今日はこれからね、根室線に乗って厚岸というね町まで向かいます。厚岸の後はそのまま帯広まで向かいます。移動が多い一日になりそうですね。釧路プリンスホテルチェックアウトしました。ただいまの気温7度だそうです。寒いですね。朝の釧路の様子ですね。あちら側に釧路駅が見えます。釧路駅に到着。8時18分発の根室行きに乗車します。こちらの、根室行き列車ですね。1両のこちらの列車でこれから厚岸町にある糸魚沢という駅まで向かいます。釧路から1時間ちょっとかけてこちらの糸魚沢駅にやってきました。
駅の様子、こんな感じですね。単線の線路があり、そこにホームがあって、あとはちっちゃなログハウス風の駅舎があります。なんでここのね、何もない駅に来たかっていうと、とあるニュースを見かけまして、どうやら、そのニュースによると2022年、来年の、3月かなに、ダイヤ改正が、行われるんですが、その際に、こちらの糸魚沢駅が、廃止になるということで、ちょっとねそのニュースを、見かけまして、ちょっと急遽来てみたっていう感じですね。秋市の駅から一駅なので、比較的来やすいかなとは思います。こちらが糸魚沢駅の駅舎ですね。とても可愛いログハウス風の駅舎となってます。中は、結構綺麗ですね。掃除がちゃんとされているようですね。駅ノートもあります。こんな感じでありますね。列車の本数は根室方面が1日4本と、厚岸釧路方面が1日5本ですね。糸魚沢駅前の大通りの様子ですね。紅葉がとても綺麗です。これぞ北海道っていう感じの、だだっ広い、道路ですね。駅前はなんか工場とかがある以外はもう何もないようなそういったところです。こちらが糸魚沢駅ですね。列車まであと10分ぐらいあるんで、ちょっとその辺まで、足を運んでみたいと思います。糸魚沢のね、次の駅が茶内という駅なんですけど、どうやらその駅でね、上下列車が、すれ違いを行うようなので、糸魚沢駅のね、この上下列車の間隔が比較的短いというような感じです。いや、これはだいぶかなり古い方のバスじゃないでしょうか。もちろん動きはしなそうですけど、いやーすごいなこれ。民家はいくつかあるんですが、空き家になっているところもありそうな雰囲気ですね。駅が廃止されたらこの辺に住んでいる方々は JR が使えなくなってしまいますけど、車で十分ってことなんですかね。調べた限りだとあの駅1日の利用客が2、3人以下という、そういったところなのでね、廃止もやむを得ないというところでしょうか。あっちに犬の美容室がありますね。列車の時間も近づいてきているので、この辺で折り返します。厚岸駅は厚岸湖と厚岸湾の巨大なマップがありますね。厚
家市駅の駅舎はこんな感じ。駅にコインロッカーはないみたいなので、こちらのトランクは持ち運びましょう。時間はたっぷりあるんでね、厚岸の駅周辺をね、のんびり散策したいなと思います。駅の目の前にホテルがありました。厚岸で宿泊するならここが便利そうですね。こちらの通りが厚岸町のメインストリートだと思います。厚岸ではどうやら最中に牡蠣が入っているようです。さすが牡蠣の名産地。メインストリートには厚岸町の役場があります。厚岸きりたっぷ昆布森国定公園は2021年3月30日、本当に最近の指定なんですね。海事記念館という場所がありました。気になるのでちょっと入ってみましょうか。入館料は無料のようですね。プラネタリウムもあるみたいです。そしてマスコットキャラクターのカイジくんもいます。海事記念館の中に入ってきました。平日なのでお客さんはほとんどいないみたいですね。こちらは船のエンジンですかね。こちらに、海上自衛隊のかな、海上自衛隊で使ってたと思われる、船の一部でしょうか。こちらは漁に関する展示となってます。牡蠣の、漁の、説明書きやアサリ漁、そして潜水漁のね展示もありますね。厚岸町はオーストラリアタスマニア島のクラレンス自治体と姉妹都市を、提携しているようですね。こちらは日清寮の展示が、かなりの広いスペースに設けられております。2階は厚岸町にゆかりのある偉人の解説があります。海事記念館無料ですが、見応えのある展示内容でした。海事記念館の向かいには、郵便局もありますね。北海道ではこのサツドラというドラッグストアをよく見かけますね。厚岸漁業組合の直売店がありました。こちらの立派な厚岸大橋を渡って、反対側へ行ってみます。こちらはおそらく厚岸湾ですね。今日は風もなくとても穏やかな海ですね。あちら奥、どうやら湾の中に神社があるようですね。海岸はおそらく漁師さんが数多く暮らしている地区になるんじゃないでしょうか。海藻に紛れて牡蠣のようなものが放置されてます。今日はアイカップ岬というね場所まで行ってみようと思うんですが、まだ3キロほど歩かないといけないみたいです。まだ10時間ぐらいですかね。国体寺跡という場所に来ました。現在はですね、神社になっているようです。中ちょっと見てみましょうか。関東ではまだ始まっていない、紅葉の、先取りをしてます。こちらが厚岸神社の本殿ですね。寒さ対策なのか、賽銭箱はこちらの、ドアを開けるようです。神社とお寺が隣り合ってるみたいですね。続いてお寺の方へと入ります。これはなんだ、徳川の紋章でしたっけ。おお、すごい見事な紅葉ですね。いや、ちょうどいい時期に来ました。国体禅寺と書かれてますね。昔は国体寺だったそうですが、現在は禅宗のお寺になっているんでしょうか。国体禅寺という名前に変わってます。建物新しいですね。結構立派。いや、厚岸にこのような見事なお寺があるとは思いませんでした。この山道を越えた先にアイカップ岬があるみたいです。ちょっと大変そうですが頑張って歩きます。北海道厚岸町からグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。
岬まであと30分ぐらい歩かないといけないんですが、結構まだまだ上り坂が続いてますね。まあ今日涼しいんで良かったですけど、まあここもし夏来てたら結構大変でした。山道の途中に、休憩所のような場所がありました。眺望がね素晴らしいですね。厚岸の街並みが一望できます。あの奥の赤い橋が、渡ってきた厚岸大橋ですね。だいぶ登ってきましたが、まだまだ道のりは長そうです。なんかシダのような植物がありますね。暖かいところに生えてるイメージなんですが、北海道にもあるんですね。アイカップ岬まで、ようやくあと1キロのところまで来ました。あと15分から20分ぐらいで着くでしょう。どうやら到着したみたいですね。アイカップ駐車場、多分この先歩いていくと、岬に行けるんだと思います。4.5 キロぐらい歩いたんでね、結構いい運動になりましたね。観光サービスセンターの中の方が、親切に荷物を預かってくれました。いやーありがたいですね。この奥がアイカップ岬ですかね。結構険しそうな感じですね。アイカップ岬まで 0.5km の遊歩道となってます。あとこちら北海道大学の自然史博物館があるみたいなので、まあ時間があると思うのでこちらも行ってみたいなと思います。いやーそれにしても自然がいいですね。北海道やっぱ5分ほど歩いてきたら、博物館がありました。完全予約制となってますね。当日予約不可で3日前までの事前予約制となってます。なので、僕は今日見ることはできないですね。これは元からなんですかね、それともコロナ関係でしょうか。ちょっとよくわかんないですが、まあこの博物館見たいって方は、ご注意ください。さあ果たしてあの奥はどのような景色が広がっているのでしょうか。アイカップ岬、これは素晴らしい眺めですね。おー、はるばる北海があった。あちらの奥に、島が見えますね。夏に、根室の方の、納沙布岬訪れたんですけど、そこと比較するとね全然こう観光地っていう感じでもないので、すごくね静かです。そしてものすごく落ち着けますね。行けないようにはなってるんですけど、あちらの奥まで、道みたいなのもありますね。まさに断崖絶壁という言葉がふさわしい、急斜面ですね。アイカップ岬には、こちらの鐘も建てられております。こちらは鐘が2つあるのでカップルとかで、同時に鳴らすタイプのやつですかね。よく見たらあちらにたくさん鹿がいます。角を生やしたオスの鹿もいますね。アイカップ岬を後にして、厚岸の町の方に再び戻ろうと思います。再度1時間以上歩く形ですね。列車はね、3時台とあと5時台で、そのどちらかに乗ろうと思います。多分3時台乗れるんじゃないかなと思いますけどね。昼ご飯をどこで食べるかにもよりますけど。雨が降ってきましたね。これ以上強くならないといいんですけど。厚岸大橋にまた、戻ってきました。ようやく半分ぐらい来たところですね。駅に向かってるんですが、なんと厚岸にもイオンがありました。やっと厚岸駅に戻ってきました。トータル9キロぐらいは歩いたかと思います。3時台の列車にも乗れるんですが、ちょっとご飯も食べたいので5時台の列車にして、もうちょっと厚岸にいたいなと思います。ご飯はね駅前のこちらの一福で食べたいと思います。
現在4時過ぎなんですが、薄暗くなってきたので夕日ね見に行こうかなと思います。海の方にね、向かいます。厚岸は日本列島の中でもね最東端に近い場所になるので、日の出とね日の入りの時間がね早いですね。港に来てみました。夕日とても綺麗です。あともう少しで、日が沈むところですね。もう夕日は下の雲の方に隠れてしまったので、もう顔を出すことはないと思います。いや、それにしても本当にのどかな場所ですね。厚岸はなかなか観光で来る機会ないと思いますけど、来たら来たでそれはそれで面白い、そんな場所ですね。釧路から日帰りで遊びに行けるので、もしよかったら、来てみるのもありなのではと思います。もうだいぶ太陽も沈んできました。寒いんでそろそろ帰りましょうか。厚岸駅に、戻りました。窓口はもう閉まってますね。このまま切符を購入してホームで列車を待つパターンですね。列車までねまだ1時間以上あるんですけど、駅にね、机と椅子があるんで、あちらでゆっくり過ごそうかなと思います。出発時刻は過ぎてるんですが、列車は来ないですね。遅れているみたいです。北海道厚岸町の厚岸湾からグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。この動画ではノマド旅の様子についてね発信していきますので、ぜひね次回の動画も楽しみにしててください。それではまた。